一大事。ステーキ下に入ったよ。ありがとう、温め直す。温め直す。これに関してはいつまでも戻ってこないやつがいい。せっかく炊きたてがあったのに。埼玉温め直そうか、これ。寒い。これもそう。寒い。これも一緒くたにお皿入れていいと。あ、向こうでも。実は。
っちの部分溶けるでしょ。フライパン。隠してるから大丈夫。木場さんにこっちだって。ラーメンあれでもやめにしてみる。弟ボラーメン長いなんかマッコ鍋敷きがあったろそこ。じいちゃん鍋敷きがあったろ。じいちゃんテーブルそうそう。それだよフライパンに。これまな板。フライパンじゃない。この上僕ですもん。どうだやけどせるやけどせるこんなことやってください。いや大きさは人だもん寒い。そうよほんなの寒い。背中もらってそう。地獄の釜みたいになって起き上がるじゃなこのままこうするそのまますぐ鍋にあったまる。頭の若干なんかこう炭のこうなんかなんやこう灰の臭みみたいなのが入ってる。なんかやばい。これえらい打ち上げ花火しようかと思ってさ。ほんとうちのタープ花やらことから練習してもらおうか。私サニタにいる夜この番号そこに撮った人が一緒に花火してましたよサニタの人たちが帰った後にね悪いねダメやろなんかダメよね